皆さんこんにちは、森崎アリスです。今日は家にあるもので特殊メイクをしてみたの第5弾に挑戦してみたいと思います。今回の、いつも の, あの家にあるもので特殊メイクをしてみたの動画とはまたちょっと違った感じで作ってみました。実はもう今撮り終えてここにあるんですけれども、じゃーん、あー気持ち悪いこれを今日はみんなに作ってもらいたいなと思って、はい、撮っておきました。1個作ると何回も貼ったりこうやってできるので、ちょっと1個あればハロウィンまでに何回かね、ハロウィンパーティーもしかしたら 2,3 回あるよって方もいるかと思うので、皆さんぜひ作ってみてください。今日使うものはおなじみのじゃん、速乾性の木工用ボンドです。でこれとあとはこちら、これ一番重要です。これキッチンペーパーをあらかじめ切っておいた、なんだ、型なんですけど、今回、作るものはですね、取り外しできて、まあ何回か使えるかなぐらいの、リアルなちょっとグロテスクなシールを作っていきたいなと思います。あと用意するものは、よいしょ、じゃーん、はい、ホチキスの芯です。でホチキスの芯がない方はこういう筆とか、もし用紙とかでももちろんいいんですけど、細かいものを使ってチュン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 って書いていく感じで大丈夫です。では早速始めたいと思います。この型の上にボンドを乗せていきます。おう、キレが悪いよ。伸ばします、こうやってね。テカテカってしたの分かりますかね。はい、こんな感じの上からファンデーションを使ってほしいんですけど、ファンデーションがない方はまあ黄色と茶色とか使って絵の具で肌の色を出していってもらえるとリアルになると思います。でこれどうしてもこのまんまくっつけるので、まあ肌色を何かしらで調達していただかないとあれなんですけど、そうですね、小麦粉でできる特殊メイクの時に肌色の表現が醤油とかを使っていたので、本当に最悪絵の具とか買えないっていう方は、買えなくて家にないっていう方はお醤油でも大丈夫です。今回は家にあるものなので、私もこの筆はあまり使わないようにします。マジックでまっすぐ線を描いていきたいと思います。でここをすべて今ぼかしたので、こうやって手でぼかしていってください。あとは綿棒がある方は綿棒でこうやってぼかしていってください。もうここは本当にぼかしが大事です。そしてここでホチキスの登場です。細かいので用紙あればいいと思います。で用紙にピッてボンド出してもらって、ちょっと汚い感じ並べてみる。上から塗っていきます。
来ました。こんな感じです。はい、いかがでしたでしょうか。みんな作ってみましたかね。あの動画を見ながらいつもこう一緒にやってくれている方もいるみたいで、本当に嬉しく思います。できますので皆さん試してみてください。では森崎アリスのハロウィンウィーク、次回も楽しみにしててくださいね。